Hello, this is Hiroshi Hamamatsuri, Japan. Today, I would like to talk about the God. Who is the God of gods? This is a very, very important story for the human beings. And this is a story about it. And this is Japanese edition, so excuse me to speak in Japanese. 皆さん、こんにちは。まあ、世界で最も古い宗教といえばゾロアスター教ですね。まあ、組織的な宗教ですよ。その宗教、それはエイリアンによって作られたか、そういう、まあ、謎に挑戦してみたいと思います。まあ、ゾロアスター教の聖地といえばこのエルブラスタンですね。もうアジアで、あ、違う、ヨーロッパでも最高峰です。で、この30度でギザから線を引いてみます。そうすると、まあ、エルブラスタンの近く行くわけですけども、サミット、頂点からは少しエラーがありますね。まあ、エルブラス山って長い、細長い山ですから、まあ、エルブラス山イコールゾロアスター教の聖地ということになるわけであります。まあ、ヨーロッパでも最高峰、5000メートル級ですか。で、まあ、最も目立つ山ということになるわけですね。ですから、まあ、聖地としてエイリアンが選んだとしても、なんだおかしくないわけです。で、このゾロアスター教がですね、まあ、世界の宗教の、まあ、大根源になって、まあ、特にインド方面へと広がっていくわけであります。もちろん、ペルシャ全体の宗教になるわけですね。古代ペルシャの旧式信仰です。この緑の線はですね、東極と西極をつないだ線です。で、中心が北極です。そこから 90.00 で下へ線引きますね。そうしますとですね、この白い線ですけども、これがですね、これが今のエルブラス山の頂上ですね。そして左の方に見えるのが、これが今北極から90度で引いてきた線です。まあ、この程度のこのくらい誤差はあるということなんですよね。まあ、誤差というかエラーというか、エラーとは言いませんけどね、山は山ですからね。そこで、まあ、ナスカの方に線を引いています。で、これは私のナスカ理論ですけども、もしエルブラさんがエイリアンと関係のあるならば、直線が見つかるはずですね。で、きちんと見つかるんです。しかも太くてですね、もう極めて、まあ、しっかりとした線なんですね。そして同時に古いです、この線は。ですから、古くて重要な拠点であったことをナスカは示すわけですね。もう一度やってみましょう。よく見てください。古い線だってこと分かりますね。ややぼんやりしてます。それから、しっかりとした線ですね。で、エルブラス山ということは、イコール、まあ、このナスカを支配していたエイリアンとも関係があるということになるわけです。そこで、ゾロアスター教の一つの聖地である、ヤズズっていうんですかね、を調べてみました。まあ、ヤズズっていうところはですね、沈黙の、塔があることでよく知られております。これヤズズです。ヤズズっていうんですね。で、これが、まあ、沈黙の塔。2つあるんですけどね、この右下にもあるんですけども、まあ、こちらを選んでみました。で、これが沈黙の塔です。昔はね、人が死ぬとこの上に置かれて、まあ、鳥の、まあ、餌になったわけですね。鳥巣と言いますけども。で、私はここからやはりナスカに線を引いてみました。で、この沈黙の塔がですね、エイリアンと関係あるかどうか、まあ、必要条件ですけどね。しかし、これはもうよく見てくださいね。よく見ないと見ないんですけども、非常に細い線でしっかりと線があるんですけど、分かりますか。この線、今度は拡大しないでどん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 この線を追っかけてみます。そうしますとですね、寸分のエラーもないと言いますか、1.1 キロぐらいの長い線なんですけども、細い線なんですよ、これ。その下の太い線はですね、これは車の輪立ちですから、騙されないように、いわゆるその混同しないでくださいね。この上の細い線がナスカの元のラインです。車の輪立ちでできた線もありますからね、ナスカには。それは注意してくださいね。で、ちょっと拡大してみました。そうしますとですね、今言ったそのタラー・オブ・サイレンスからの線がですね、これぐらいぴったり重なる。こうなると今度は必要十分の条件も満たしたと考えていいわけですよね。で、角度を測ってみました。上がエルブラス山で、左がギザ、右がそのタラー・オブ・サイレンスです。ヤズズですね。そして角度を測ってみますと、こういう数字が出てきまして、まあ、ほぼ90度と。正確には 90.64 であるんですけどね、まあ、エルブラスさんも大きいですから、
これぐらいのエラーといいますか、誤差はまあ仕方ないというふうに私は考えます。ところでですね、このエル、あの、タワー・オブ・サイレンスを見てですね、皆さん何かを感じられませんか？これと同じものがですね、実はモヘンジョダロにもあるんですね。しかも後で紹介しますけども、カッパドキアもあるんですよ。で、この2つをですね、並べてみますと、このモヘンジョダロのこの塔はですね、いわゆる、まあ、なんて言いますか、今言いました、タワー・オブ・サイレンスのミニチュア版のような感じがするんですね。ミニチュア版。ということは、モヘンジョダロというところはですね、破壊される前はゾロアスター教の聖地ではなかったかと、あるいは聖地の一つではなかったかと私は考えるわけです。もちろん、今言ったモヘンジョダロはですね、核攻撃を受けて滅ぶわけですよね。そして、まあ、中心部にはガラス化した岩やね、てか溶けたレンガなどもがあります。で、こうやって考えてみますとですね、まあ、ゾロアスター教とモヘンジョダロ、そしてヤズとの関係が分かるわけですけども、最後にね、ゾロアスター教で、まあ、今ゾロアスター教の教会残っているのは非常に少ないんですよね。でも、その中でもヤズとに一番近いところにあるピルナラキっていうところですかね。ここに一つゾロアスター教の教会を見つけましたので、皆さんに紹介します。このゾロアスター教の教会というのは、後のイスラム教の教会にちょっとどこか似てると言いますかね、幾何学模様。まあ、エイリアンというのは幾何学模様というか、数学の塊の人たちですから、幾何学模様が大好きなんですね。もう年がら年中、数学の図形問題を解いて楽しんでいるような人たちではなかったんでしょうか。まあ、これは私の邪推です。まあ、これがゾロアスター教の今残っている、まあ、大変珍しいゾロアスター教の教会だそうですね。まあ、こういう教会だったんですね。上がね、十字のマークになってるのはちょっとこう面白いなと思いましたね。で、天井は今のイスラム教徒そっくりですね。で、こういうふうに8つの窓で天井が仕切られていると。まあ、これがゾロアスター教の、まあ、教会です。どこか後のイスラム教、あるいはキリスト教の教会と似ているなと、そういう感じを持ちました。じゃあ、次にですね、モヘンジョダロとカッパドキアの不思議な関係について話したいと思います。今回の、まあ、ゾロアスター教とは関係ありませんけれども、ゾロアスター教とモヘンジョダロが、まあ、ほぼ結びついたというか、まだいろんな証拠を集めてみないと分かりませんけれども、モヘンジョダロとカッパドキア、モヘンジョダロは攻撃を受けて、多民族の襲撃を受けて滅んだというふうに学者の先生は教えてますが、じゃあお聞きしますが、どうしてじゃあその侵略してきた多民族はモヘンジョダロに住まなかったんですか？今に至るまで死の丘という名前が付けられて、モヘンジョダロというのはそういう意味なんですよね。死の丘という意味なんですけども、誰も住んでないことが謎なんですよね。そうでしょ？多民族の襲撃だったら、皆さんよその国に攻めたら、その国に住み、すに、国に、国に住みませんか？まあいいです、そんなことは。モヘンジョダロですね。で、このモヘンジョダロからですね、カッパドキアに、線を引いてますね。これはギザです。でね、ここで注意したいのは、まあ、特に角度が今回は非常に重要だったから、角度を丁寧に引いていました。ここがモヘンジョダロです。ここがカッパドキアなんですね。で、その間の角度を正確に測ってみたんですよね。まあ、カッパドキアはね、かなり広いですから、まあ、中心地というか、最も観光地というか、なんていうんですかね、Google で最初に出てくるところを、まあ、角に線を引いてみたんですけども、こういうふうに角度が出てくるんですけども、これが驚くことのなかれ、17.745、19.24という数字が出てくるんですね。で、ややこうずれるわけです。で、私はどうしてこれ60度なのかなと思ったんですよね。このビデオを作っているときには、60とかね、120という数字が非常に頻繁に出てきたものですから。そこでね、私はあえて、別の線を引いてみました。この下の緑の線がそうなんですね。で、これが、これ数字が違う。本当と誤差がある、あるんですけども、これは緑の線が、下でが3、引いてこの山なんですね。これがですね、こんな山がね、ブルーの直線下にあったんですね。30度でしたかね、きちんと引きましたら。そして、こういった地下道というか、地下室がありました。さっきの今の山と、でから、モヘンジョダロの、塔と似てると思いませんか？やっぱりこの関連性が非常に強く疑われるわけであります。まあ、これカッパドキアですね。で、60度、上から北極から60度の線で引いてきたのが、この今言った、そのちょうど線の上にあるというところが、私ね、
まあ、なんて言いますか、偶然ではないと思うんですよ。要するにそのモヘンジョダロが攻撃された時にですね、モヘンジョダロの人たちはカパドキア逃げたわけですよね。でこれについてですね、オーストラリアの学者の先生がですね調べてくれましたところ、林博士の、ね、理論が正しいとするならば、カッパドキアとモヘンジョダロとは同じ言語を使っていたはずだけども、言語が違うじゃないかということをおっしゃったんで、また調べてみましたらですね、カッパドキアというのは4回も5回も多民族の襲撃を受けてですね、その都度民族が入れ替わってるんですよね。単一民族がそのままずっといたというわけじゃないんです。ですから言葉が違うのは当たり前だし、まあ、一番最後にはキリスト教徒が、まあ、逃げてそこに避難をしたというので、教会、キリスト教の教会としても使われていますよね、まあ、しかしその前にもカッパドキアあるわけですから、その説明はおかしいと思います。そして、まあ、この60度の線でね、緑の線がそうですけども、引いてみますと、これがですね、カッパドキア、赤い線とややずれてますけども、左上がモヘンジョダロ、右下がカッパドキアなんですけども、やっぱりよく似てるんですよね。そしてさっきのですね、タワーオブサイレンス、沈黙の塔と比べてみてください。まあ、いわゆるゾロアスター教と深く関わっていたということが、まあ、これで疑われて、これだけをもってね、その証拠とするわけにはいきませんけども、北極から60度のこの線、左の線行くと、今言ったそのカッパドキアの塔があるということですね。で、まあ、カッパドキア、モヘンジョダロ、そしてさっきのタワー・オブ・サイレンス、そしてゾロアスター教との深い関係、ギザとの関係、そしてマウント・エルブラスさんも、それからタワー・オブ・サイレンスも、ナスカにはきちんとした線があると。しかもそのタワー・オブ・サイレンスを示す線はですね、太い線もあるんですけど、極めて細い線でですね、まあ、正確に寸分のエラーもなく、その場所を示すということはですね、まあ、ナスカがその場所を非常に重要視していたということが、これでわかるわけですよね。まあ、カッパドキア、テオティワカがここにあります。まあ、古代のハブエアポートと、古代の、ね、エイリアンのパイロットたちはここから世界へと散っていったわけであります。最初は直接ルートを使ったんですけども、後なればなるほど北極ルートを使うようになりますね。ここがクロスポイント、ウェストです。まあ、現在ウェストポールと私は呼んでおります。まあ、ここが重要な拠点なんですよね。拠点というか、ベーシックポイントですね。基準点ですね。で、これが赤道です。で、30。これ30行きますと、エブベリー、近くにストーンヘンジがあります。この時はまだストーンヘンジにしてましたけど、30点ちょっと超えるんですよね。で、エブベリーにすると、正確に30度になるものですから、最近はエブベリーを使うようにしております。これ30度、ストーンヘンジ。まあ、これきちんとこう30、60という数字が120。まあ、60って言えば逆に言えば120になるんですけどね。そういった数字がこう出てきたわけであります。ここがモヘンジョダロと。ずっとここ言うとモヘンジョダロですよってことを今示しているわけですね。今テオティワカンからモヘンジョダロ行くんで、テオティワカンの参道はまっすぐモヘンジョダロを示しています。ここに これはクロスポイント、ノースウェストと私ノースウェストエイジアと呼んでおります。で、ここに、まあ、120度の線で引けるんだと、ギザが引けるんだと。この線、点も近く調べてみたいと思います。東というか北方アジアのね、なんて言いますか、基準点ですね。クロスポイントです。で、ここにカッパドキアがある。やや誤差がありますが、先ほど言いましたように、カッパドキア非常に広いです。幅が2、3キロにわたって広がってですね、これ誤差が12キロありましたけども、かなり広い範囲にカッパドキア、点じゃありませんからね、少なくとも。で、まあ、ここにありますよということを今示しているんです。この上の、ちょうど中心にあります、このクロスポイントは、テオティワカン行く線と、モヘンジョダル行く線と、それからストーンヘンジ行く線と、まあ、エブベリーですけどね、それから向こう行くと、まあ、日本にも関係あるんですけども、下行くとカッパドキアだということを言っているんです。この角度が119度、すなわち120度ということなんですよね。こういうふうにこのクロスポイントで120度行く線は、アメリカ、まあいいです。余計なこと話しますわ、ね、皆さん混乱しますから、ギザはですね、北極ルートを使うことが多いですね。トンコなんかは直接ルートですよね。はい、まあ、このようにクロスポイントっていうのは一つの基準点になっていくわけですけども、
まあ、息子この時はいろいろ迷いながら北極ルートでクロスポイントを引いて、クロスポイントを引いて、あの149度っていう数字ですよね。まあ、150度っていうのは30度の5倍だってことで、まあ、関係があるのかなと思うんですけども、エリアの地図で考えますと、関係があるということが分かってくるわけですけどね。バーミヤンはここにあると、バーミヤンは非常に分かりやすい位置にあるんですよ。これがテオティアカンからモヘンジョダロへのルートなんですけど、これはモヘンジョダロでは60度で交わるんですけどね。ストーンヘンジ、まあ、エフベリーからですと、こういうここへ来てクロスポイントへ来て120度、エフベリーにすると120度になるかもしれませんね。そういうことになり、もうちょっと逆かな。あ、そうですね。120度になるかもしれませんね。119度よりちょっと大きくなりますから。で、彼は、初めはね、釈迦キリストが生まれるまではですね、直接ルートを使ってたんですけども、それからも、まあ、テオティワカンから北極ルートを、北極を経由して世界へ散っていったと。もちろん両方使う場合もありますね。例えば、まあ、日本なんかは2つのルートで来てたんですね。これは、北極から日本へルート来るんですけど、鹿児島を直撃するんですね。そして東極点、いわゆる東極点へと東の、イーストポールを通るわけです。東極って言うんですけど、まあ、私はそういうふうに呼んでおります。まあ、こういうふうにも角度をいろいろ皆さんにお見せして、こうした拠点行くときには、特に重要な拠点行くときには、きちんとした角度で方向が決まっているということを皆さんにお見せしているわけです。でも比較的新しいということは、まあ、釈迦生まれる誕生、あるいは仏教が生まれる、キリスト教、まあ、キリスト教が生まれる頃になりますと、もう北極ルートですね、テオティワカンだけではもう処理できなくなったんじゃないかと思うんです。それ以前はナスカですけどね、ナスカから越玉神社ね、二見越玉神社に線引きますと面白いことわかりますよ。時間のある方はやってみてください。でここにテオティワカンがあると。この頃はまだね、ちょっとね、この大変初期の作品ですから、まだテオティワカンがハブ空港だということを、まあ、ちょっとね、不安があったんですけども、これがですね、今言った参道がですね、まっすぐとモヘンジョダロへと向かっているということが発見してからは、テオティワカンってのは非常に重要だと。そしてテオティワカン の参道はね、死者の大通りと言われているんですよね。その死者の大通りをまっすぐ行くと死の丘、すなわちモヘンジョダロへ来るということなんですよね。関係があるかないか、当然あると考える方が自然ですね。で、釈迦滅後はモヘンジョダロさえ北極ルートを使うようになったと。ここがバーミヤンです。その途中にバーミヤンがあるんですね。で、バーミヤンの石窟がここにできるわけです。当初は仏教では仏像を作らなかったんですけどね、紀元後に入って突如仏像をあちこちに作るようになって、その威厳によって人々を支配しようと考えるようになったわけであります。で、バーミヤンも北極とモヘンジョダロのその途中にあると。バーミヤンには非常に不思議な湖が2つありますね。明らかに 人工的に作られたダムですね。まあ、どちらにせよ、どうであるでしょう、カッパドキアはここにあると。まあ、随分こう遠回りなの説明をこの時はしてましたね。今はもうこんな遠回りの説明しませんが、当時はですね、まだ半信半疑というか、君は都合のいいね、恣意的なその説明をしているだけだという批判がね、もう毎日のように入ったんですね。ですから、まあ、それについて、まあ、反論するという意味も込めましてね、こうして角度をいろいろ示したわけです。ここがバーミヤンですよってことですね。こういう必ずこうトンネルがあるのが不思議ですね。そしてこの人工的に、明らかに人工的に削った山、オリンポス山もこういうのがありましたね。それからここに先ほど言いましたように、明らかに人工的なダムです。これはね、なぜ人工的かというとですね、いくつか理由があるんですけども、このロックがですね、よく見るとね、岩の質が違うんですよね。しかも非常に巨大なんです。遠くに右の方に小さい人間が見えますか？ビルにしたら20階建てまではないにしても、それに匹敵するぐらい高いダムで、そして水平面の表面はですね、真っ平らなんですね。まるで水平定規で取ったかのように。で、さらに岩でできてまして、まあ、こうしてダム、これが2つあるんですよね、バーミヤンには。
バーミヤンというと仏像だけに皆さん注目なさっておられますけども、このダムもあるということをどうか忘れなくということで、カッパドキア、それからモヘンジョダロ、それからゾロアスター教の関係について今日は説明いたしました。 Thank you very much and see you again next time. Bye.